こんにちは、レイセンです。今日は11月4日月曜日になります。絶食568日目 EM 活性液開発は37日目です。天気は晴れですね。睡眠時間は今のところ2時間半、ちょっとあやふやなんでまた確認します。尿回数5回、現在時刻は午前9時50分ってところです。51分だね。で、まあ今日も同じようにやっていきます。うんだね、それくらいかな。うん、そしたら、絶食568日目始めていきます。今風呂入って、あと神棚やったところです。1杯目作っていきます。グリーンスムージーを250、いつもはすぐ作るんだけどね、ドリンク。今日はゲームやっててこれでちょっと作るのが遅い。もう昼前がね。有機豆乳を250。やっぱね、さっき風呂入った時に、最後、体拭いてから、活性液だね。活性液を体中に、塗るんだけど、かけるんだけど、その時に目に入るんだよね。活性液が。そしたらね、今日ちょっと目充血しててゲームのやりすぎで、で睡眠時間も少ないもんでちょっとしょぼしょぼしてて、なんか軽く痛みを感じる状態だったんだけど、そのね、痛みが消えたんだわ、で目のしょぼしょぼ感も消えて、で充血感も消えて、充血感はあるのかな、ただ充血してる時の痛みっていうのかな、そういうのが消えるんだわ。見事に活性液が中に目に入るとね、すごいよ割と活性液はね、掃除にはね使えない掃除には使えないけどね、で野菜デイズの紫だね。で作った活性液、きなこ、とりあえずきなこはいっか。活性液大さじ1杯。やっぱね、EM は健康面にはね、かなり優秀だね。かなり、そこそことかね、割ととかそんなレベルじゃなくて、かなり優秀だね。今のところ使った感じだとね。こんなちょっと目に入ったぐらいで、この充血感の痛みとか、しょぼしょぼ感がね、さっと消えるっていうのは、普通ないもんね。普通ないよね。で、あと塩。ぬちマースを大さじ。あ、じゃあ 0.5 グラム。だけど、活性液は、腸もきれいにするし、腸にもいいし、目にもいい。で、おそらく肌にもいいね。肌の方は分かりにくいんだよな。ちょっと分かりにくい。で、匂いにはね、ものすごい有効なんだわ。匂いと、体健康面にはね、かなりいいね、やっぱり EM。ただし、掃除にはね、使えない。使えないっていうか、汚れてるところにね、EM かけても、綺麗にならないんだわ。綺麗にならない。水と一緒だもんで、掃除には使えないけど、健康面にはものすごく使えるね。健康面とあと匂い、匂い対策にはものすごい使える、そこはおすすめってとこです。そしたらこれ飲んでいきます。次入れていきます。フルーツミックスを300、お有機豆乳を200、したら飲んでいきます。次入れていきます。オレンジを300、フルーツフェスタ名楽のオレンジですね、と有機豆乳を200。もうちょっとしたら加湿器だね。あそこの加湿器にEM 活性液入れて、
で一日中かけてみて、でまあ体の具合とか状態なんかを確認したいと思ってますけどね。したらこれ飲んでいきます。次入れていきます。フルーツフェスタ、フルーツミックスを300、お有機豆乳を200、したら飲んでいきます。まあすぐ飲んじゃったもんで、もう一杯オレンジですね。これを300、なんかやっぱりね、このオレンジを飲むとね、歯が少しなんか柔らかくなるような気がする。柔らかくなってるような気がするっていうのかな。オレンジ飲むとね。歯にはあんまりいいとは言えないかもな。そしたらこれ飲んでいきます。次、入れてきます。オレンジを300。と、有機豆乳を200。そしたら飲んでいきます。次入れてきます。もう有機豆乳ラストなんだよね、これ。あと買いに行かないとないんだけど、どうしようかな。まあなしでいけるんならなしでいっちゃいたいとこなんだけど、泡があるんで、まあ150だね。150350で、グリーンスムージーですね。350、したらこれ飲んでいきます。次入れていきます。グリーンスムージー、もう豆乳切れちゃったもんで、まあこれ原液そのままだね。で飲む形、だいぶ贅沢な飲み方だけどな。まあいいや、1杯200円だね。したらこれ飲んでいきます。とあるだけ入れていきます。グリーンスムージーですね。500はあると思ったけどな。したらこれ飲んでいきます。おはようございます。今午前9時13分ぐらいですね。そしたら今日もウイロウリ3回やってから体重測定入っていきます。ウエスト測っていきます。正面、側面と背中、67.5 ですね。血圧測っていきます。116-84です。今日の結果報告です。今日は天気晴れですね。睡眠時間は2時間ほどとってます。午前2時半から3時半までの1時間と、午前7時から8時までの1時間、合わせて2時間ってところです。でウォーキングとウェイトトレーニングは今日もなしです。で日中の室内温度、午後2時頃計測で25度、湿度は 19% でした。
まあ割と涼しくて過ごしやすい日でしたね。で飲んだもの、野菜ジュースが 1600ml で、豆乳は 1400 で、果物ジュースは 1500 で、水は250になります。で合計が 4750ml で、水250のため実質は4500ですね。なので今日は 4.5 リッター絶食になります。できな粉大さじ0杯で、活性液、野菜活性液は大さじ2杯ですね。こんだけ今日は少ないで、自然塩ヌチマースは 1.01g になります。今日最初の2杯だけだね。2杯というか、うん、グリーントーヤと、あと神社の井戸水に活性液入れたやつだね。活性液と塩入れたやつ、この2つだけだもんね。で尿回数14回出てて、濃さ完全無色、量は平均的な量でした。まあ大体完全無色だったと思うけどな。かなり、あでもかなり薄い時もあったかな、途中で、うん、確かあった記入してなかったな、ここで。大便1回出てます。午後3時15分頃で、色褐色で、中太バナナ状で30センチプラス細バナナ状で30センチ、30センチが大体このぐらいですね。これが中太と、あと細バナナ状で出てるんで、合計60センチですね。で、平均的な硬さで匂いは少しありってところです。で、おならがね、今日ほとんどないんだわ。ほとんどないはず。あ、覚えてない。あんま覚えてないっていうか、いつものように出てたら、まあ、覚えてるんだけど、今日はそういえば出てないなと思ってて。うん、ほとんどなしだね。うん、本当に、本当今日おなら出てないんだね。出てないと思う。まあそんな日もあるってとこですね。で今日の計測時刻は午前9時40分頃に計測しています。昨日よりも40分ほど遅いですね。まあそう変わらない、同じ時間に測ってるって見方でいいでしょう。体重 57.80kg、マイナス 0.55kg の減少です。1日で 0.5kg 減ってる。今日は4500、昨日は6600だから、まあちょっと量も減ってるんだけど、それにしたらでも 4.5 取ってるんだよな。 4.5 取ってて、今日はおならもほとんどなくって、体重も 0.5 キロ減ってるっていうね。で BMI は 18.2 でマイナス 0.2、体脂肪率は 10.4% でプラス 0.3% の増加です。まあ、体重は減ってて体脂肪率はちょっと増えてるけど、まあ 0.3 ぐらいだったら誤差の範囲内かなって見方もできますね。で血圧116の84、最高血圧プラス8、最低血圧もプラス8ですね。なんか血圧はちょっと上がってる。で脈拍74で変化はなし。ウエスト 67.5cm で5ミリの減少です。まあ 0.5 キロ減ってるんで5ミリ減少は妥当なところでしょう。で今日の気づき、まあ今日の気づきっていうか、まあ今日はなんかバイオリズムのおそらくいい日だったんだろうと思います。うん、そういう日、あいい日なのかな、いや、いい日なのかな、いい日とは言い切れないか。まあ、バイオリズムの影響だと思うんだけどな。この体重の落ち具合と、あとおならがほとんどないっていうのはね。4500取ってて、こんだけ落ちるっていうのは、なんか別の、飲食によらない別のところだと思うもんで。まあ今日はね、まあ一日ほとんどゲームやってたからね、ストラテジー、やっぱねストラテジーがいい、楽しいね、うん、MMO も面白かったけどね、 MMO 以上にストラテジーは面白いな。まあ状況にもよるけどね、いろいろ戦争があるから、うまくいってる時のストラテジーはね面白いんだよ本当に、うん、まあ大体この2つだね、ジャンル、私がやるジャンルは。アクションとかもいいんだけどね、アクションゲームとかもいいんだけど、パズルとか、パズルはあんまやらないかな。うん、なんかやっぱ一人でやるゲームはね、結局ちょっとつまんなくなっちゃうんだよね。あんまり喜びを感じないっていうかね。ストラテジーみたいにいろんな人とね、何十人もの人と一緒に、うん、遊ぶっていうかね、うん。そういうのがいいんだよな。うん、MMO はねやっぱ人と接する時間っていうのが割と少ないんだわ。あやっぱりギルドとしてね、まとまってね動く時っていうのは1日の間でそう多くはないんだけど、うん、まあ夜ぐらいだね、夜ぐらいちょっと集まるみたいな感じだけど、
大抵はね、ストラテジーはもう一日中だね、一日中いろんなことがあるっていうかね、まあそういうのもあるし、やっぱまったりできるっていうのもあるし、でじわじわ育てていくっていうのもね、 なんかねあの時間経過とともにね、施設が大きくなっていく過程っていうのも面白いし、であとまあ、あの舞台だね、舞台をどんどん作って増やしていくっていうのとかね、なんかねやっぱいいんだよね、まあそんな感じ、そんな感じでストラテジーのゲームをずっとやってたもんで、それで割とね、あの割と良かったのかもしれない、それがね、まあそんな感じですね、やっぱゲーム大きいかなと思ってます。で明日も同じような感じでやっていこうと思います。まあ、買い出し行けたら買い出し行くし、行けなかったら、まあ、あの水でしのぐみたいな感じだけど、ちょっとどうなるか分かりません。そしたら、絶食568日目完了です。それではまた明日。